これな、こういう川でどんぶらこするやつ。すごいね。うん。大きい。すごいいいやつね。お通し。乾杯。吹き味噌かな。
いいじゃん。カシオだよ。あとね、これ有名なんだと。そう美味しいのか。いや、ピカピカ光ってこれ。すごいね。いいね。これ真っ赤でくるね。ご案内します。